D4DJ BB せーの D4DJ BB イエーイ。はい、フォトメイデン花巻東役の岩田春樹です。はい、福島の役の佐藤日向です。そして今回のゲストはこの方々です。こんにちは。ごきげんよう。リリカルリリー桜田美優役の丹田葉月です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。続きまして、リリカルリリー白鳥くるみ役の深川るかです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。改めまして、今回のゲストはリリカルリリー桜田美優役の丹田葉月さんと白鳥くるみ役の深川るかさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ついにリリカルリリーの2人が D4DJ TV に来てくれました。お二人はリリカルリリーのメンバーの中でどういう風にお互い呼び合ってるんですか？みんなルカちゃんとか、うん、ルカちゃん、ルカルーンとか言って、うん、で私が、うん、はーちゃんって呼んでます。はーちゃん、はい、じゃあ今日はタンタンって呼ぼうかな。タンタン、興味柄出てきた。あれ、タンダハズキさんで合ってます？はい、そうです。もうタンタンしかない。あ、じゃあもう全然タンタンとルンルン、ルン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 、タンタンとルンルンで、タンタンとルンルンで今日は、あ、私だ。あ、これです。うん、D4DJ TV オーディション開催、うん、え、オーディション開催なんだ。番組に出演する人には、うん、その場の瞬発力、判断力、適応能力が必要です、うん、そこで皆さんが番組出演に値する人物なのかをテストしたいと思います。え、やな感じになって。ですね、縦笛でカエルの合唱を吹きなさい、うん、吹けなければ番組出演に値しない人物とみなし、直ちに番組から降板させます。まずはトップバッター、うん、ひーちゃんお願いします。うわー、緊張する。舞台だよ。いきます。はい、はい、ちょっとビブラート聞かせてみて。これは合格でしょう。だって間違えてないもん。三角ってことは丸だよ。三角とは何でしょう。おかしいでしょ、合格でしょ、こんなの。ふざけるぞ。おかしいだろ。不合格。厳しくない？ということでひーちゃん、直ちに番組を降板していただきます。絶対できないからね、はるちゃん。上で待ってるからね、本当に。はるちゃん絶対できないから、はるちゃんも。え、厳しくない？今回信じらんないんだけど、誰が進行するんだよこの番組。ほんと信じらんない。不満がもう止まりません。続いて番組オーディションにチャレンジするのはタンタンです。頑張って、タンタン。どうしよう、怖い。頑張れ。失敗すればいいのにな。ねえ、なんか上から声が聞こえる。よし、行きます。あ、一個高くない？いや、一個高くない？これダメでしょ、絶対。いやー、ダメだと思いますよ。こちらは不合格ですよね。タンタンも直ちに番組を降板していただきます。ごめんね、怖い。今日初めて来てくれたのに。初めてなの。私にもそういう言葉かけてよ、はるちゃん。おかしいでしょ。厳しいな、番組オーディションって。緊張で吹けなくなっちゃうよ。頑張ってね。初めてなのに。悲しい。頑張ろうね、ルンルン。私たちだけでも生き残ろう。うん、はるちゃん失敗しますように。上からさっきからすごい悪魔の声が聞こえるんだよな。頑張ろうね。頑張ります。続いて番組オーディションにチャレンジするのはルンルンです。ルンルン頑張って。頑張ります。頑張る。ずっとやってたから上手なんじゃない？うん、一番現役だからルンルンが。じゃあ行きます。はい、
映すな映すな。いいよ映すな。めっちゃ綺麗。なんて綺麗なカエルの合唱。上手。すごいね。さすが現役です。頑張りました。それでは最後に私がチャレンジいたします。できるのかな。頑張ってください。ありがとうルンルン。頑張る。私も番組に残るから待ってて。いきます。大丈夫今の。ダメでしょ。ダメだろ。ねえダメだよね。ねえ。高い高い。岩田アウト。岩田さん、不合格ですよこれは絶対に。なのでね直ちに番組を降板していただきたいと思います。はい、分かりました。さようなら皆さん。今回はルンルンだけでね番組をお送りしていくことになってしまいましたが、まあ、ルンルンの部屋みたいな感じですかね。おかしいの。私のこと厳しく判定した罰だからね。じゃあルンルン頑張って最後の文読んでもらっていいですか。はい、以上 D4DJTV 番組オーディションでした。ゆるみくチャレンジ、イエーイ。今回対決するのはリリカルリリーのルンルンと、フォトメイデンのイーちゃんです。え、あ、私か。え、勝ったユニットに番組 MC をチェンジ。ちょっと待ってください。え、どういうことでしょう。もう今変えちゃった方がいいんじゃないじゃん。ちょっと諦めないでよ。麦ちゃんとアミちゃんに合わせる顔がないからね。そうですよ、頑張りましょう。これは取るしかないね。頑張る、取るよ、取るよ。あんた何もしないじゃん。でも応援も大事じゃないですか。応援も大事。ガヤみたいな。大事。自分でガヤやってください。あんたガヤの今日、はい、応援の力がね、ルンルンのファンになるから。はい、オッケー、支えます。はい、今回プレイする曲はリリカルリリーの汚れちまった悲しみの色、難易度はノーマルで行います。今回はスライダーの音をオートにしてプレイしていただきます。はい、ルンルンのグルミックチャレンジスタート。ルンルン好きな食べ物は、あのレモン。ルンルン、ちょっと話しつかしてて。ということで、結果はリリカルリリーのルンルンの勝利。あれ、じゃあはるちゃん帰ろっか。今日はもう帰ろっか、うん、そうだね、もうやることやったし今日はもう出し切ったわ、ね。うん、今日は頑張った。コーダーもやったし。ごきげんよう、新 MC になりました、リリカルリリーです。リリカルリリーです。D4DJTV どうでした。すごい緊張してたんですけど、すごく楽しかったです。本当、フォトメイデンには本当申し訳ない気持ちでいっぱいで、ごめんね、あるちゃん。私がやってても負けてたから大丈夫。じゃあいっかって感じです。はい、でもね、今後の番組のことは、まあ、私たちデリカルリリーにこう任せていただいたら。いやいやいや、あのうちのフォトメイデン、まだつむぎりさっていう大番長がいるんで、そっちと会ってもらわないことにはちょっと話は進められないかな。そうね、認めるわけにはいかないんで、ちょっとうちのつむぎさんと顔合わせてもらわないと、ちょっと話はそれ変わってきちゃう。リーダーがいますから。そうです。それでは今回の D4DJTV はここまで。次回もぜひ見てください。バイバーイ。ごきげんよう。ごきげんよう。ね、今日初めての D4DJTV だったけどどうだった。すごい、ね、緊張した。レコーダーの時とかめっちゃ手震えちゃって、ね、ブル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 。ねそうで、しかもさ、あのルカちゃんはさ、めっちゃ好きなフォトメイデンで、そうそうでさ、もう余計緊張だった。隣にいたからね、ふわーみたいな感じだった。ねえ、ほんとね。で、しかもさ、番組の新 MC をもらっちゃって、もらっちゃって、どうしましょうみたいなね。ねえ、どうしよう。あまねちゃんとかに言ったらびっくりするかな。あー、びっくりすると思う。そうかな、ね、あの子たちのことだから多分すごいね、喜ぶと思う。確かに、なんか飛び跳ねそうだよね、うんうんうん、大きな子出しそうだね。わーみたいな、ね、わーやったーみたいなね。ちゃんと言うから、ルカちゃんが撮った。ルカちゃんがやったら、いやでもパーちゃんの勝利。